え皆様、本日も、白子海岸の、釣りの状況、サーフィン、波の状況、それから大変話題になっております噴火の軽石の漂着状況を皆様にご報告いたしたいと思います。今日は大変釣りがしやすい状況でございます。釣りをされている方がほぼ1名、これは私が投げた竿の状態ですが、非常に閑散とした状況でございます。波の方は、少し風向きが変わりまして、陸からの風で波が立っておりますが、やはり、少し崩れた波で、沖の方には非常にいい波が起こりそうな状況ですが、やはり崩れる形が早いということで、サーファーの方も今日は、出ておりません。そして何より今日は漂着していたハマグリの貝なども今日は随分、波に引かれてない状況でクリアな海岸になっております。波の方も今日は、何か音が穏やかで優しい感じの白子海岸となっております。以上、今日の報告をお伝えいたしました。また次回よろしくお願いいたします。